おはようございます。今日はルカの福音書11章5節から8節近いところをご一緒に読みたいと思います。まだイエスはこう言われた。あなた方のうち誰かに友達がいるとして真夜中にその人のところに行き、君にパンを1丁貸してくれ。友人が旅の途中、私の家へ来たのだが、出してやるものがないのだと言ったとします。すると、彼は家の中からこう答えます。面倒をかけないでくれ。もう年回りもしてしまったし、子供たちも私も寝ている。起きて何かをやることはできない。あなた方に言いますが、彼は友達だからということで起きて何かを与えることはしないにしても、あくまで頼み続けるなら、そのためには起き上がって必要なものを与えるでしょう。今日はこのところからしきりに願うという例えをして話をしたいと思います。続いて天の国のまだイエス様の例えに対してちょっと私たちは見言葉を聞いております。今日は祈りということでイエス様はこのような話をされました。クリスチャンは祈るものなんですね。祈りたい、祈らないといけない。しかし祈りはその時代も同じだし、誤解されやすい。祈りはこうですと明確に、言えることも難しいかもしれませんけども、イエス様の時代にはパリセイ人たちは人々に見せるために町の入り口とか、また自分はこのように神様に祈っていると同じ言葉を振り返りながら祈った。イエス様はそういうことも批判したし、イエス様はずっと祈りの生涯を送られたんですけども、ルカより福音書のこのところを見ますと、祈りに対して弟子たちがイエス様に祈りを教えてください。でそこで主の祈りが今読んでたところの前にあります。またイエス様は今読んでた9節から求めなさい、探しなさい、叩きなさい。そういうように祈りというのは本当にイエス様も大事にしたものでありました。その真ん中に今読んでたこのパンを中心とし、この出来事が記されております。祈りが前後中においてこの短いことが記されておりますけども、ここには祈りというものがどういうものであるかと。そこには真夜中にある友人が旅の途中で友人を立ちで、君私にパン3つ貸してください。そういうようにイエス様はこの話を語られております。この真夜中というのは、我々はある程度聖書を読んだら本当に大変な友だなと。この旅行中、人生も旅行なんですね。世に生まれ神の御所に帰るこの旅人なんですけども、その中において
真夜中にパンを求めざるを得ない、この友人のことが最初私たちは祈りに対して考えなければなりません。我々も人生の中はこの真夜中だけは避けたい。まだその真夜中になっても食べるものに苦労することは人生は避けたいものなんです。しかし聖書を見ますと、よそもせずに食べるものが尽きてしまうことが我々も深く考えせざるを得ません。我々の人生の中にも思わずよそもせずこの真夜中が人生の中でたびたび訪れることがあり得るかもしれません。またこの真夜中に訪れられたこの友人も断れない友達もここに記されております。その来るものを断れない。我々もこの不思議な不幸なもの、本当に面倒なことを避けて取りたいんですけども、それは拒否できないことを人生の中でしばしば経験するかもしれません。またこの短い心の中にはしかしながらその問題を解決してくれる友があると、そういうようなことがここで読み取ることができます。少し短いけれども複雑に絡んでいる。真夜中に友が来る。しかしその来た友を返せられない。まだそれを助けてくれる友、信仰生活してみますと、これ助けてくださるのがイエス・キリスト、神ご自身なんですね。そのために祈りというものは、このように我々人生の中でのさまざまな場面において助けてくださるイエス・キリスト。しかしそれが祈りと関わりがあるのようにイエス様はここで語られております。だから祈りというのは本当に深いなんです。祈りなさいと、祈りは力になると、本当に祈りというのは大切だと語っている。真夜中に、またその人たちが来る時に、まだこの助けの友がいるといないと人生の中には本当天と地の差があるごとく、この祈りというのは大切なんです。しかしその時代も今も祈りというのはたくさんの人々に誤解されているのも事実なんです。今日はそういう観点から御言葉をもうちょっと深く見たいと思います。ある人に真夜中に友が来た。その友達はもう戸締まりもしたし、自分も子供も今寝てる、持ってない。そこでしきりに必要に頼みしければその必要なものがいただくというように、単純にこの御言葉を解釈すれば誤解する。一生懸命に神様に助けを求めれば何かをいただく。だから祈りなさいと言えば簡単な話であるかもしれません。しかし今日の御言葉を深く見ますとそれと違うんだ。まさにその時代にも
彼らはバリサ派たちは断食をし、朝から夜までもう立って祈って、それが何か信仰があるように、力があるように見せかけようとしたそのただ中で、イエス様は正しい祈りを放っているわけであります。今日の御言葉を理解するには、まず前提として2つを理解しなければなりません。なぜ真夜中に来た人たちの願い通りにパンを貸してあげたのかと言いますと、その時代ユダヤ人たち、まだ聖書にはお客さんに対するおもてなしというのを良いことです。旧約聖書にアブラムとロットが旅人をもてなして大きな祝福をいただいたと記されております。このイエス様のその時代にユダヤの人たちは、あるお客さんが家を訪ねた時には、自分のお客さんだけではなく、その村全体にそのお客さんに対するもてなしをするのが当たり前だったんです。だから夜中にお客さんが来てて、自分は出すものもない、もう面倒だからそのお客さんを返すことができない。それを他の隣の家にそれをお願いすれば、村全体がそのお客さんをもてなすのが当たり前なんです。もう面倒だからもう返しなさいじゃなくて、だから真夜中に自分の家に訪れたお客さん、その友が必要なものは、もし自分が持たなくても隣かその村を全体でお客さんをもてなすのは当たり前だよとイエス様はおっしゃるわけなんです。つまりこの真夜中に来てた友が頼み続けてるから、もう面倒かけてるから、もうしつこいからパンをくださったんじゃなくて、その真夜中来てはパンを貸してくれ一言だけで、その義務を背負うのはその友とその村全体に、それは当たり前なこの背景があると私たちは忘れてはなりません。私がこのように祈るからしつこいからくれんじゃなくて、当たり前に求めるものは与えられるんだというのがイエス様のこの話の背景あることなんです。まだ2つ目には、ここで頼み続けるということが、皆さん聖書を見ますとそこに印があるんです。他のヨナダさんは必要に願いすれば、また他の聖書はしっきりに願うならば。本当にこの言葉は難しくて大切な言葉なんです。これをね、頼み続けるならばと訳したらまさにそうなんです。もうこれでもかこれでもかと、もう朝晩もう同じようにもうちょうだいちょうだいしてらくれる。だから私も前はそのように理解しました。だからくれないのは頼み続けないから、私は不思議だから、もう本当に重苦しい。我たちの教会にもたくさんの方々が弱さを持っている。まだいろんなものが必要である。そのためにチョン牧師はそのようなものを全部背負って朝から晩まで主よくださいくださいくださいしないとくれないんだろうかな。
そこ考えたらもう気が遠くなっちゃうんですね。この御言葉はそのように解釈するそうなんです。この言葉はイエス様が使った時代この言葉は言語はアナテイアという、これはね多様に解釈しております。ある聖書には横着だとか厚かましい、ずうずうしい、そのように訳するところもあるし、あるところには根気がある、粘り強く、しつこい、まだあるところには恥を知らないように。だから私はこの言語を最初から時代においてどのように解釈するかを調べましたら、このイエス様の時代には友が来たらパンをあげるのは当たり前だ。なぜならば自分が恥をかけられないように、つまり自分の名誉のためにあげるんだということが一番イエス様が語ろうとしている訳に近いわけなんです。友達来たのに面倒かけてるのに、だからくれないから求めちければ頼みちければくれんじゃなくて、その時代にはこの言葉は私に尋ねられた友のために私は名誉をかけて恥をかけないように彼を助けるのは当たり前だよということか。つまりお祈りするときに我々の態度がどうすべきかが大切じゃなくて、我々の祈りの対象がどういう方であるかが大切であることです。我々祈りの態度がもうひざまずいて、もう断食しながら大声かけて、もう頼み続ける、もうちょうだい、もうなんとか得ようとして、そうじゃなくて、我々が祈る対象は神様の名誉のためにその方がくれるんだという全然違う話なんです。お父様が私たちの信じる父なる神が私たちのお父様である限り、お父さんの名誉をかけて子供が求めるものをあげるんだという、これが頼みつけるという言葉の最初の意味なんです。だから真夜中であってもいかなる時にあっても、子供が友が欲しいものは一言言えばいいわけです。お腹すいた、ちょうだい。皆さんもお腹すいた時にお父さんに、お父さんお腹すいたよ、ちょうだいちょうだいください、お願いします、いちいちキャーッと祈ればくれるんですか？そういうことではないわけです。お父様だから愛する子供が今お腹すいて待ってね、お父さんが責任を持ってあなたを腹いっぱい食わせるから、それが祈りだという。聖書に出てくる信仰者たちはそのことを分かったんです。我々祈りの姿勢がもう本当に正しくて真面目で信仰深くて本当に立派だから、祈りを本当にね、もう悠長にしゃべるから、もうお祈り続けるから、それ時もあります。子供が
インターネットとか見て、中が欲しい。パパ、あいつ私許せないから、中買ってちょうだい、買ってちょうだい、買ってちょうだい。もう一年中祈ってもいいよと買ってあげるお父さんもいらっしゃらないわけです。このように私たちが間違って祈りに対する態度を何でも頼み続ければ、自分にはいらないものもくれるんだろう思い込んで祈り続ける。そうではないんだよ。私、名誉をかけた。私は知恵と知をおちくだった誠の神であり、誠の知恵であり、私があなたは何でも言ってごらん。名誉をかけて、あなたのためなら、あなたの立派に育つためのなら、本当の欲しいものをあなたが分かって祈ったら、なんとお父さんが喜ぶでしょう。お父さん、そろそろ私勉強しないといけないから、明日から5時に起きて朝勉強したい。起こして。このように祈るのは、もうお父さんは私は多分偉いだろうと思いますよ。もう目玉時計もあちこち置いて、うわー、愛する子供がやっと勉強する気がなって、嬉しくて嬉しくて、もうお父さん4時半頃に起きて、もう愛する子供よ起きなさい、答えてくださるかもしれません。お父さんだから真夜中に面倒かけてもあげるわけ。当然だから。で、そういうおっしゃるながら、13節にこのように語られております。11からどう見ましょうか。あなた方の中で子供が魚をくださいという時に、魚の川に蛇を当たるような父親が一体いるんでしょうか。卵をくださいと言うのに、誰がサソリを与えるのでしょう。してみると、あなた方にも悪いものであっても、自分の子供たちには良いものを与えることは知っているんです。とすれば、なおのこと、天の父が求める人たちにどうして聖霊をくださらないことがありましょう。良いものは聖霊様を与えるとおっしゃるんです。皆さん、聖霊様って何ですか。なんか霊が悪いものは悪霊、霊がいいものは聖霊、こういうの区別すればね、もうみんな自分勝手に思うんですよ。自分にね、私のために天牧師もっと祈りなさいよ。で、僕なんかで、神様、あれはサタンです、悪霊です、追い出してください。天牧師、これちょっと食べてみてください。聖霊様、神様、感謝して、この人は聖霊様ですと。こういうふうに自分勝手に思い込むわけなんです。そんなことではない。神様は、まあでも誤解してるかもしれない。いや、誤解されないように知らせてください。お母さん、と言ってるんですけど、聖霊って神ご自身なんです。祈れば神ご自身を与えてください。これ以上我々は必要ないかもしれない。神が共に、私と共に歩んでください。しかしその時代にはこの祈りを誤解し、サタンも受け入れようとし、悪いことも受けようとし、自分の欲を満たすものを受けようとし、これが良いものだと思い、イエス様は
神ご自身を与えるんだよ。その方のうちに宿ると、これは世のものと比べるとできないんだよ。これが祈りだよとおっしゃるわけです。私は祈らなくてもいいですことではありません。頼みつけなくてもいいですということでもありません。しつこく祈る時も必要なんです。本当に神様に頼みつけることも大切なんです。我々祈りの対象である神様がご自分の名誉のためにお父さんが恥をかけないよう、ただクリスチャンたちは貧しいもの少ないんです。先進国はほとんどクリスチャンなんです。ただ祈り続けたから与えたでもありません。お父さんの名誉のために、お父さんの栄光のために、神ご自身を表せるために我々を祈りの勇士として招かれております。皆さん、いかなる支えの祈りも神に祈りましょう。とにかく祈りから始まるんです。神様に本当に神の父なる神の名誉のために東部教会を神様たくさんの方々が救われる道具として用いてくださいと、教会に通われる一人一人が神の子供として堂々に生きることができるように祈るべき。そのために今日の御言葉を通して先生にがっかりしました、祈らなくていいですかと誤解されないで、もっと祈れるんです。祈れば祈るほどお父さんがボンボン来るわけなんです。それだったら信仰も深くなる、太くなる、高くなるわけなんです。その方と永遠に生きる、これが祈りの力です。こういう恵みを皆さん一人一人が豊かに味わえれば幸いでございます。ではお祈りいたしましょう。天のお父様、感謝いたします。今日の御言葉を通して我々の祈りの対象である父、その方の名誉のために我々に祈りを聞いてくださることを感謝いたします。東部教会に属する者たちが本当に深い祈りの勇士とし、日々インマヌエルの恵みに預からせてください。感謝してイエス様の皆によってお祈りいたします。アーメン。